は。あとは松竹、竹にです。霊夢よ、マリサだぜ。ベニリアよ、フランだよ。本日はタウンホール10の動画だよ。今日の編成は？今日の編成は非常に優秀な編成で、対戦でもダクエリ稼ぎでも使えるおすすめ編成だよ。過去に公式さんに紹介していただいた動画もあったわよね。その編成がこちら。これはテン、クエヒーディガーだぜ。これの何がいいかって、エリクサーしか必要ないところなんだ。つまり、ダクエリを稼ぎたい時にちょうどいい戦術ってことよね。援軍には透過兵舎とホグライダーという組み合わせが最強なんだけれど、援軍なしだったとしても十分に通用する戦術だよ。さ、攻め始めるわよ。レッツゴー。まず攻めるのはこちらの村。絶対覚えておいてほしいのは、クエヒーパートで援軍処理を行うことだよ。ディガーは大陸ユニットだから、空ユニットの防衛が出てきたら詰むのよね。マルチでは防衛援軍がいない時も多いけれど、注意しておこうね。プランは？サンジ側からクエヒーをスタートさせるよ。援軍処理、アチャクエ処理、それにマルチインフェルノタワー、うまくいけばクロスボウを狙えるわね。マルチインフェルノタワーは1本クエヒーパートで追っておくと、かなり有利にディガーパートを進められるわよ。さ、スタートだね。クエヒーディガーでのクエヒーパートはカットで沿わせるイメージがいいわね。クエヒーのサイドカットは安定のベビドラでするんだぜ。そしてボールブレイカーで壁開け、中に入れるよ。中で相手のアチャクエと当たるときはレイジが必要だけれど、この位置ならレイジなしでもいけそうね。ただこれ、中に入らない気がしてきた。大丈夫なのか？ルート強制は僕に任せて。任せても何も竹竜が攻めてるんじゃない？非常に不要なマジレス。その一言が非常に不要。はいはい、煽り合ってないでちゃんと攻めましょうね。改めて壁焼けをしたよ。これで今度こそ中に入ってくれるんじゃないかな。ディガーは外側を削って中に細い道を作るのが理想だから、ある意味いい形かもしれないわね。おっとここで防衛援軍のバルーン。クエヒーパートで確認しなかったら詰んでるわね。竹竜の人生みたいに。ちょっと、インフェルノタワーにヒーラーが焼かれているわよ。危険よ、竹竜の人生みたいに。なんか一言余計な気もするけど、フリーズレイジでカバー。そろそろディガーのスタートだな。反対側はババキンと透過兵舎で歩かせてカットするんだよ。ちょ。よしよし、一気にディガーを出したよ。久しぶりにちょネタができて霊夢もテンション爆上がりだぜ。やっぱー、ダメだこや。と、こうして会話することで別科が外周に回らなかったミスをごまかしたのであった。バレバレよ。クエヒーパートの方も並行してみるわよ。当初の目標通り、アチャクエでクロスに切れたね。もし折れなくても、クエヒーでクロスボウのタゲを取っておくだけでもかなり重要なことよ。ここでニョキッと生えてくるテスラ森の火力が痛い。地味にタウンホールを叩いているディガーにヒールかかってないし。ヒールはかかってないけど、僕は全開にかけるよ。本人はうまいこと言ったと思っているので笑ってください。惨めになるからやめてくれ。お、透過兵舎から出てきたホグライダーがディガーと合流しているぜ。透過兵舎って、最初はペッカとイザードが出てきて、その後に援軍が出てくる突破兵器よね。つまり、援軍が出てくるのは遅くなるから、透過兵舎には足の速いホグライダーを入れるのが定石になっているよ。ディガーとホグの相性も抜群よね。さあさあ、これにて全開だよ。丁寧にカットしてディガーを中心に向かわせるのが一番のポイントね。透過兵舎から出たウィザードが後からサポートしてくれていたのも大きかったわね。透過兵舎は外周カット用だったんだけど、終わり良ければ全てよし、吉野作造だね。なんだよそれ。え、吉野作造を知らないの？過去に紹介したじゃない。霊夢の日本史コーナーをちゃんと聞いてる人なんているわけないだろ。あら、続いてはしっかりとした村ね。まあ、さっきはちょっと弱めの村だったからね。プランを聞こうかしら。真上から攻めていくよ。ババキンもアチャクイも倒せるのはかなりのアドだぜ。それに、マルチインフェルノタワーを折れるよ。シングルインフェルノタワーが1本あるから、それはクエヒーに流行りにくいんじゃないかしら？シングルインフェルノタワーはフリーズで止めればいいんだぜ。いや、そんなことしなくても大丈夫。どういうこと？ちょうどいいタイミングでディガーを出してみせよう。無理ね。もうちょっと期待してくれてもいいじゃないか。さて、相変わらず雑にベビドラを出してカットしたよ。ま、それでも中には入りそうね。ボールブレイカーの出番だね。ギリギリボムタワーも反応せずに済みそうだ。よし完璧。アチャクイババキン両ヒーローに当たるから、外側といってもレイジは必須そうだぜ。もちろん、準備はできているよ。とうとう竹竜チャンネルを霊夢チャンネルにする準備ができたのね。そんなこと一つも言ってないんですけど。まあ。味方が誰一人いなかった。ヒーロー処理ができたら、しばらく休憩ゾーンね。この間にカップラーメンが作れそうね。いやアタック全部で3分だぞ。カップラーメンのお湯を沸かせる準備はできそうだね。竹竜は絶対こぼすからやめとけ。もしかして僕は人間じゃないと思われています？クロスとアチャタワにキワジワジワ HP が減るわね。レイジはケチらない方が無難か。竹竜のくせにちゃんと使ったのね。さ、レイジをかければしばらくは安全だから、その間にディガーパートをスタートさせよう。攻
今回はちゃんと投下兵舎のペッカも外周カットに移りそうね。ほら、言った通りだよ。マルチインフェルノタワーは着衣で壊せるし、シングルインフェルノタワーはジガーで壊せそうだね。一旦ヒールで回復するぜ。もう少し外周カットしないとジガーがそれそう。アイアンピストね。インフェルノタワーもクロスボウも孤立しているけれど、ちゃんとカットすれば向かっていくわね。さあ本日2回目の登場、中心部のテスラ固めです。これが本当に辛いんだぜ。でも大丈夫、ヒーローは遅れてやってくるよ。投石機が割れてホグライダーの登場ね。待ってました。頼もしいね。私、思ったんだけどね。どうした霊夢？ホグライダーがやってきた、ではなくて、ホグとホグライダーがやってきた、の方がいいと思うわ。なんじゃそりゃ。ホグライダー自体はホグに乗っているだけじゃない？頑張っているのはホグの方なのよ。そんなに熱弁されても。こら、タケユー、アタックに集中しなさい。いやいや、霊夢でしょ。ね、マリサ？じゃあタケユーが悪いってことで、僕の仲間はいないんだった。日頃の行いね。ささ、これであとは待つだけ。松平定信だね。ちょっと僕の生きがいのネタを盗まないで。生きがいだったのか。かわいそうに。哀れまないで。これにて全開。アタックはかなり綺麗だったんだぜ。まとめに入ろうか。今日は悔しいディガーだったわね。この戦術は正直、かなりおすすめしているよ。大会でも見られるわよね。片方を悔しいで、片方をババキンを歩かせてカットするよ。悔しいパートでの援軍処理は忘れずにね。投下兵舎との相性が抜群だぜ。投下兵舎がなくても十分使える編成です。それでは、ご視聴ありがとうございました。